はい、どうもリアルバッキョーです。さて、ちょうどですね、大会2週間前です。そして今日は胸のトレーニングです。ということで今回はダンベルで分厚い胸を作る筋トレ、これをやっていきたいと思います。それでは行きましょう。まず最初の種目はインクラインのダンベルベンチプレスです。だいたいベンチの角度は30度くらいで、最初はまず重量をしっかり持ちたいので、まあ、筋肉量を減らしたくないからですね。減量期っていうのは結構筋肉量が減りやすいので、なので高重量でだいたい6から8回ギリギリ上がる重さを狙っていきます。ただね、もう減量末期で耐久力が減ってるので、結構ベルトとかをしっかり巻いて怪我を予防してやっていきます。今回41キロですね。上がるかな。かなりね、減量末期できついんで、せーの、終わったらすぐに手と手を合わせて絞り込んでいきます。10回絞り込んでトップでキープ。10秒1、2、3、4、5、6、7、8秒。こうすると大胸筋にしっかりと血流が巡ってきます。はい、そして次はちょっと重量を落として10回くらいの重さで丁寧に追い込んでいきます。しっかり筋肉の形を作るセットですね。次はですね、より大胸筋のサイズをアップさせるダンベルフライ&プレスです。まずはダンベルフライ、小指側でダンベルを握って小指側の腰を近づけるような形で大胸筋をしっかりと引き伸ばす、ストレッチしていきます。で、上がらなくなったらダンベルの角度を変えてプレスにしてより追い込んでいきます。これまで大体4セットくらいね、やってるんですよね。よし、じゃあやろうか。せーの、はい、はい、最終セット、ちょっと重量を落としてね、より効かせていきます。よっしゃ、下ろす際にちょっと頭を上げるとより大胸筋がストレッチされます。最後は手と手を合わせて絞り込む、これスベンドプレスと言いますね。こうすると大胸筋に血流が集中します。ちょっと下の方に絞り込むことで大胸筋下部を狙いますね。そしたらギュッと力を入れてキープ。うわ、あ、きっちり。
あ、聞いた。いい感じ。次はですね、この大胸筋カーブ、下の方を狙ったディップスですね。ちなみにこれはディップスサンドやっていきます。このディップスサンドはね、ステージさんのもので割と安くで購入できます。しかも安定感もあってすごくいいですね。まずはこれに足を浮かせて、後ろで足を組んで肘を開きながらゆっくりと下ろしていく。1、あんまり深く下ろすと肩に来たりするので肩に来ない感じです。5、6、重いを外して、今度は自重で限界までやってきます。さっきは20キロ荷重してたんで、よし、では胸を張ってから中心に鍛える種目を行います。スクイーズプレスといって、ダンベルを持ってダンベル同士を強く押し付けて動作します。胸に当たらない体を見せて強く上げる。そうすると大胸筋の真ん中が強く収縮するので、こういう血流が収縮してより胸の谷間ができやすくなるので、200の種目です。これは10から15回かける3セット。寝て5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、ラストの種目はですね、ダンベルも長く使えないんですけど、プッシュアップコンビネーションです。まずは足をベンチの上に置いてプッシュアップして、大胸筋上部を狙って、その後通常のプッシュアップで大胸筋の中部線、そして手を上についてプッシュアップして大胸筋下部の線を狙っていきます。手をこれ大体ね、10回を全てやる感じですね。まずは1、腹筋に戻る、2、3、4、5、腰まっすぐ、6、7、8、9、ラスト10、おしゃ。そして今度は中線を狙う、通常のプッシュアップ。そしてラスト、大胸筋カーブですね。胸を張って、かなり仕上がってきてますね。大会楽しみだな。OK。筋トレが終わったらすぐにタンパク質補給ですね。今日もね、最近気に入ってるアルプロンさんのまろやかチョコバナナ風味です。本当にこれね、もうチョコバナナ大好きな僕にとっては最高の至福の時ですね。はい、ということでトレーニングをすぐに速やかに食事ですね。そして今日は、いつもと大体一緒なんですよね。コンビニで買うセットはこんな感じです。まずそばと、そしてささみと卵のサラダっていう感じですね。これもタンパク質20以上取れますんで、あとね、ちょっとやっぱりタンパク質量が足りなかったら、さらにザブスのミルクプロテインで補うという感じですね。今日はこういう感じです。
あとはね、まあ、ここからちょっと仕事があるんで仕事を頑張りたいと思います。ということで本日はここまで。皆さん残り大会まで14日頑張りますので応援のほどよろしくお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。さらばじゃね。以上です。チャンネル登録をお願いします。いいねもお願いします。他の動画も見てね。バイバイ。バイバイ。